あの長官、ふざけた命令しやがって。当初の兵站拠点作りの作戦を放棄して森に入る巨人を食い止めろだと？目的も何も分かりゃしねえ。ジャン、それじゃあどうするの？どうするって、そりゃ命令に従う。巨人を森に入れない。お前もそうするべきだと思うんだろう、アルミ。何やら分け知り顔だが。そもそも作戦の本当の目的が何であれ、団長はもっと多くの兵に作戦を教えておくべきだったんじゃねえのか。こんなやり方、余計な死人を増やすだけだろうが。いや、団長は間違ってないよ。非常かもしれないけど、僕はそれでいいと思う。ジャン、僕は大して長くも生きてないけど、確信してることがあるんだ。何かを変えることのできる人間がいるとすれば、その人はきっと大事なものを捨てることができる人だ。化け物をもしのぐ必要に迫られたのなら、人間性をも捨て去ることができる人のことだ。何も捨てることができない人には何も変えることはできないだろう。前方より巨人接近！し、行くぞアルミ。巨人接近！ここで食い止める。各員戦闘開始。森の入り口の守備は防衛班が担当する。各班は防衛班に近づく巨人を排除せよ。怖くなんてないぞ。巨人を森の中に入れなきゃいいんだろ。防衛班がやられて巨人が森へ入ったら僕らの負けだ。死守しないと。できんな。僕だってやってやる。深淵弾だ。助けないと。あっちでクリスタの班が苦戦してるみたいだ。どうしよう。巨人が森の入り口へ接近。逃げるわけにはいかない。誰か援護を。手を貸すよ。できんな。こんな場所じゃ立体機動装置が活かせる。召喚、どういうつもりだ。怖くなんかないぞ。やりやったぞ。怖くなんかないぞ。行くんだ。もう大丈夫だ。クリスタは欠員が出た班の援護に回れ。はい。アルミ、私も一緒に行くよ。ああ、助かる。よし、行こうぜ。救援要請だ。負けるもんか。負けるもんか。
もらっていく。かかけてごめん。負けるもんか、負けるもんか。なんとかやっつけたぞ。報告、巨人の大軍が接近中。現在索敵班が足止めしています。迷惑かけてごめん。まだ時間はある。他にできることはないか。あっちは苦戦してるみたい。援護行け。ここは俺たちに任せろ。はい。おいクリスタ、お前についていく。深淵団だ、助けないと。負けるもんか。行くぞ、シンペ。はい、やりますよ。行くな。僕だってやってやる。負けるもんか。僕だってやってやる。行くよ、負けるもんか。おいクリスタ、無理すんな。平気、私は戦えるよ。する。今ならやれるはずだ。
収めないと。やっと立てた。これもらっていく。が突破されたような。巨人が来るぞ。各員、巨人を一匹も森へ入れるな。死守せよ。怖くなんかないぞ。やったぞ。班が守っておく。ああ、頼んだよ。迷惑かけてごめん。これ、もらっていく。救援要請だ。巨人め、来やがれ。これ、もらっていく。精鋭班が足止めされている。誰か援護。ミカサのいる班か。彼らと合流できれば。負けるもんか。怖くなんかないぞ。負けるもんか。行くよ。巨人め、邪魔はさせない。ミカサ、援護するよ。僕にも倒せた。行くよ。
危ない、急いで援護しろ。僕だってやってやる。これ以上戦えない。負けるもんか。僕だってやってやる。そうな巨人が出てきたぞ。奴を森に入れちゃダメだ。止めないと。怖くなんかないぞ。負けるもんか。運搬中に襲われるなんてまずい。援護してくれ。ベルトルト、今助けるよ。怖くなんかないぞ。負けるもんか。
きも倒せた。助かったよ。これで任務を果たせる。
てめえ、びっくりしたじゃねえか。エルヴィン、匂うぞ。方角は全方位から多数、同時に。なんだこいつら、一斉に森の中に。おいてめえ、さっき何かしやがったな。女型の巨人を狙っているのか。全方位から巨人出現。戦闘開始。女型の巨人を死守せよ。全てを捨て去る覚悟があったということだ。まさか自分ごと巨人に食わせて情報を抹消すると。